行きつけのショップ紹介します。ハスク、寝台はゼノア、マキタ、林業、農業関係。たくさんの品揃えでした。ゼノア。寝台はマキタ。新日本緑地産、修理などもやってます。気になった方はぜひ。温泉もあります。とても気持ちいいです。